以上、ウエスサイダーヒッツ。ゲストは石垣島出身のレゲエアーティスト、ウーミオ。楽曲「おかげさまで」が CM でヘビロテ中。チェケラー。西尾ウエストサイドヒッツ、今日のゲストはみおくんです。わしゃーい、ウエストサイド騒がしいっすね、すいません。みおくんとそもそも出会ったのって、はい、6年か7年前、もうそれくらいなんだよね、あのストリートショップアルファプラ ス、はいはい、でその時にみおくんが飛び入りで参加してる、あーそうですね、そうですね、本当にそうですね、その時のみおくんがめっちゃかっこよくて本当にその時あんまり喋ってない、その日は全然喋らず、みんなで記念撮影だけして出会って、その3回ぐらいですかね。そこから澤田さんの多分沖縄の作品をバレたりするのもよく知るようになって、澤田さんからお話いただいて、そうですね、沖縄戦終戦70周年の記念日に、沖縄で展覧会をやるきっかけがあって、そこで日向武次郎さん人の存在を初めて知って、それから 2,3 年絵を描き続けてたんだけど、その方が亡くなったタイミングでまたイベントをやろうとした時に、ここには歌がいるんじゃないかなと思って魅力に楽曲を依頼したっていう、そうですね、 そのタイミングで僕も武次郎さんのこととかを知るきっかけになってから結構早くて、もう本当になんか武次郎さんになりきってるストーリーというか、自分なりにちょっとまあイメージも膨らませて、でもそのタイミングですよ、多分あの僕の沖縄感のある民謡音階的なのとか、スタイルもあのタイミングで結構明確になるきっかけだと、おかげさまで。この魅力の歌ってソウルとかレゲエとかああいう調のものに沖縄民謡が挟まれてた、絶対その武次郎さんのイベントの時も沖縄の人の歌をつけたらずっと残るんじゃないかなって、それが本当きっかけがおかげさまで動き出すという形で、おかげさまでの楽曲、どの辺にこういうこだわりがあるよとかってあるんですか？もちろん沖縄弁じゃないですけど、地縄口は入ってるんですけど、あとまあサビの独特のメロディーラインとか、沖縄音階調のあそこのラインもなんですけど、沖縄って沖縄本島の言葉だったり、中でも中部、南部、北部で変わったり、島によって違う、そうです、で僕地元石垣島で、おばあが都で、で沖縄本島に住んでて、ある程度まあ言葉が分かってたりするんですけど、おかげさまでだと、まあ、沖縄本島の言葉と方言もあって、石垣の訛りもあって、宮古島も入ってて、沖縄全体で戦争経験してるし、日本も全部そうなんですけど、まあ、そこも分かりづらいですけど表現の一つとしてみんな経験してるし、その先人の人がっていう思いも込めて箇所箇所入れてて、そこで結構言葉遊びとフロー遊びじゃないですけど醍醐味になったのをこだわってました。あの途中で武次郎さんの言葉が出てきて、でもあの言葉どっかで欲しかった、あれがなんか後ろに入ってすごい嬉しいです。やっぱ沖縄でこうやって僕もこうやってこだわりがあってっていうのをトラックメーカーも沖縄の人で、ノグティっていうんですけど、イゾマンドマンの、それこそ僕も過去の楽曲もいろいろやってる人で、10代からの人で、まあ、こだわりをそこで出して、三振で楽譜は起こしてほしいとか、音も三振で弾いてほしいとか、であの人のその感性でイジティメンソレのとこもああいう雰囲気にしてもらって、だからゴーのイメージ、ちょっと暗いシーンとした感じもすごい演出してくれて、アーティスティックな作り方であそこまでできます。だから早かったんでしょう、多分。そういえば、おかげさまでの楽曲は、はい、その沖縄で発表した後に、日本赤十字社のレッドライトアッププロジェクト、中津川ソーラーフェスで楽曲を発表したりとか、いろいろありましたけど、最近 CM でおかげさまでが使われてる。ああ、そうなんです。あれってどうなの？でもまあコロナで、まあ沖縄ももちろん全国的な話なんですけど、観光都市というか観光の島なんで、観光客の皆さんがいらっしゃって経済が潤ってるということで、まあ、今こういうコロナ禍なんで結構企業の皆さんが厳しい状態で、なんとかしていきたいっていうところで、コロナだけどうまく PCR 検査を受けて来島してもらえれば楽しめますよっていうところをアピールしていきたいっていうところで、おかげさまでのサビの部分とかがすごい今の時代にマッチしてて広がるんじゃないかっていうところでお話いただいて、 CMD も使ってもらってるんですけど、本当に確かにそうだなって、サビの歌詞も
まあ、元々そのおかげさまでの作ったコンセプトとはちょっと違うかもしれないんですけど、うん、聞く人によって勇気づけられたり、まあ、サポートできるんだったらいいなと思って、あの歌は竹次郎さんの思いを聞いてもらいたいよねって言ってたけど、多くの人に CM を通して伝わってるっていうのがすごく嬉しい、はい、そうです、聞いた人の解釈伝わるもんだからっていう話も当時してた、あ、してましたね、表情変わるっていう、そう、そういうのがそうなってるんだなと思ってちょっと感慨深い、まあ、結構いろんなあのおかげさまでエピソード多いじゃないですか、で僕の YouTube でも多分見られてる方多いと思うんですけど、今日はもう一個あるんです、幻って言ってあるんですけど、当時の、まあ、おかげさまでのきっかけで楽曲発表させてもらったの沖縄国際大学の、シーンが撮れたり、澤さんのお友達の動画の砂部光久選手一緒にこうジムに行ってやってもらいましたそこもあの当時に見て僕らの撮影がおぼつかない状態で iPhone を撮ってそうそうそう音声も撮らずにこう必死にやってたじゃないですか、うん、それをじゃあ今僕も一緒にさせてもらうということで楽しみにしてます。 PV 見た人もまた違う感じでちょっとおかげさまでが聞こえるっていうこともあると思うので、表情が変わるんでね、そこもぜひちょっと見てもらえたらなと思ってます。ぜひ Westside。 はい、それでは海尾でおかげさまで今回は竹次郎バージョンでお届けします。ぜひご覧ください。知り知欲に意欲燃やし生き急ぐ紐とく歴史ボーイ見落としてるデージデージデージ俺に言わせりゃクレイジークレイジークレイジー目を閉じて膨らませイマジネーション実感湧かないようなシチュエーション語り継がれ飛び越えジェネレーション No imitation あげなエデュケーションわもやもやのすればあれにこれにキミキミ当たり前の世界で当たり前に夢を見る当たり前にあるものぬじる宝命だから守る遥か昔話やしがやしがやしが悲しみも全て乗り越えよう苦しみも全て乗り越えよう僕たちの思い歌いましょう慈しみ No story その当時想像してみんな相当デージパラダイスアバダイスハバナイスデイジャーナイスナバタリナバリ高しじゃわした島打ち伸ばしなよみんなたどるかすかな記憶の片隅かけら手探り未だ目隠し明日の未来見えない拭えない夜は辛い暗い深い闇の中でゾウイ気を殺してスローイ光を求め GO GO GO切られて消えた灯火信じ続けたぐり寄せた先に見えたものにピース平等に8ビート胸の鼓動繋がってる今もそう悲しみも全て乗り越えよう苦しみも全て乗り越えよう僕たちの思い歌いましょう慈しみ歌おう歌を楽しみは皆で分け合おう喜びは皆で分かち合おう僕たちの思い伝えましょう美しい島を慈しむ歌を俺の目に残念に見えた日常日々を生き抜いてきた I know I might be mine I might しない会いたいけど会えない Go right tonight I, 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 I. 終わりは始まり生からど生から降りはいありありあり飾らない
She